こんにちは、ホタルグサです。今日はヒヤシンスを作っていこうと思います。こちらですね、こんな感じに出来上がります。ではまず1センチのゲージパイプですね。こちらにステンレス製のワイヤー 0.28 ですね。ちょっと画面揺れてしまいましたが、こんな感じで通していきます。 1,2,3,4,5 回ですね。巻いてワイヤーをだいたい同じぐらいの長さで切ります。そしてねじって、1回ねじってからこちらゲージパイプの溝に通して片方は引っ張ります。そしてもう片方と合わせてパイプをねじってですね、止めます。こんな感じですね。そうしましたらパイプから外して先端をね、少し折り曲げてぐっと尖らせるために平やっとこでつまみます。こんな感じですね。はい、つまみました。そしたら開いていきます。この時ね、絡まりやすいのでゆっくりとでいいので、あまりぐちゃぐちゃにならないように開いていきましょう。こんな感じですね。もしね、先端丸くなってしまっているところなんかありましたら、ちょっとこうして直していきましょう。こんな感じですね。はい、そしたらこちら広げます。そんなにね、たくさん広げる必要はないので、少し花びら広げていきます。そしたら指のところでね、少しこうして半分に折り曲げるようなイメージでカーブをつけます。ユリの花みたいなイメージですね。こうくるっとさせるようなイメージで花の形を作っていきます。こんな感じですかね。これで花は完成です。こんな感じで花をね、2、30個作ってください。そしたら今回はライトピンクですね、こちらでディップしていきます。最初ね、12個ぐらい作ったんですけど、ちょっと足りなかったので追加で12、3個また作ったかな。そうなんですよ、意外とね、ヒヤシンスって花いっぱい咲いてるとそれっぽく見えるので、たくさん作ってください。そして葉っぱは30番のね、フラワー用ワイヤーですね、グリーンのものを2本持ってねじって、こんな感じですね。こちらはね、スズランとかチューリップとかそういった時と同じような感じで作っていきます。大体でね、大丈夫なんで、こんな感じで平行脈になるようにして作った後、ちょっと形を整えておきます。後でね、半分に折ってしまうので、ちょっとこの段階だと太めに見えますが、まあね、なんとかなるので大丈夫です。もうちょっと細めに作っておいてもいいと思います。こちらはね、ライトグリーンでディップしましょう。ない場合はね、普通にクリアでディップして、お好みのマニキュアで抜いていただければ大丈夫です。ちょっと今回もね、葉っぱ大きめなので、このまま先端に向かって流しますが、もしね、ディップ液なんかが多い場合は、こうしてすぐ上を向いて根元に垂らすようにするといいと思います。あとは自然乾燥させます。それから強化液ですね、ストレンスナーつけて乾燥させたものを、こうして一つ一つ、ちょっと大変ですけど、フローラテープで巻いていきます。こちらお花ですね。そうしましたらこんな感じで、ちょっと首のところを折っていきます。そしてモールを一つ用意して、フローラテープで巻いたものを軸にして、先端に一つお花をつけて、あとはね、折ったものをこうして周りに
つけていきます。6個ぐらいかな、今回つけましたね。6個ぐらい起こして放射状につけてテープで巻きます。私いっぺんにやってしまいましたけど、3個3個とかでやっていただいても多分大丈夫です。ちょっとね、それか別ワイヤーで巻くというのでもあります。その方がね、ギュッといくかもしれないですね。バラの時ちょっとやったと思うんですけれども、今回はねフローラテープで巻いてってしまいました。そしたら少し下に下ろして、また6個から7個ぐらいですね、こうして横に並べていきます。今回ね少しお花小さめに作ったので、もしね 1.5 センチゲージで作ってもいいかなとはちょっと思ったんですけれども、小さい花はわーっとね咲いてるのも綺麗なので、今回1センチゲージでやっています。もう少しねお花欲しい方増やしても全然大丈夫なので、こんな感じでね巻いていきます。あとね最初ね10個ぐらいで作ったらなんか寂しい感じになったので、慌てて追加でお花作りました。ヒヤシンスね、子供の頃水耕栽培で何度か作った思い出がありますけれども、こうしてねリップアートで作るのもなかなか面白いですよね。枯れないのでね、これなら何度かね水替えるの忘れてね根が腐ってしまったりとかあったので、これなら大丈夫ですね。こんな感じでお花をどんどんつけていきます。はい、こんな感じですね。この辺はねお好みなので、どこまでお花をつけていくかというところなんですが、まあせっかく作ったんでね全てつけてしまおうかなと思って、残りの3つもちょっとね根元の方につけてしまいましょう。あ、もう1個あった。数もねちょっと適当に作ってるのでそんなにあれなんですけど、多分ね最初が1個、そっから6個、最後7個とかで、そして一番下がね余った3、4個かな、パパッとつけてます。こんな感じでね、まあ大雑把な感じでやってますけど、それなりにお花いっぱいついてるように見えるのでね、これくらいがいいかなと思います。そして作った葉っぱは半分に折り曲げるような形ですね。こんな感じで少し細くします。最初からね細めに作ってもいいんですけれども、こんな感じで折り曲げました、はい、そして茎に沿わせて位置をねちょっと決めつつ、ちょっとずらして左右つけていきましょう。こんな感じですかね。でフローラテープで巻いていきます。このテープねいいんですけど、ちょっとベタベタするのがねネックですよね。ちょっと引っ張るようにして巻くとつきます。そして少し巻いたらもう一つの葉っぱも一緒にくっつけてしまいましょう。この辺かなと、もう位置につけて、あとは巻いていきます。こんな感じですかね。長さねちょっと今回長めなのでこの辺にして、あとは一応ね根元の部分ちょっと補強のためにもう一周ぐらいさせておきましょう。こんな感じですかね。もうしたら余分なワイヤーですね、少し長すぎたのでここはカットしてしまいます。こんな感じでね完成です。はい、あとねちょっと根元の部分だけねワイヤーがねまだちょっとむき出しのところがあるので余分に巻いておきましょう。
完成ですね。ここまでご視聴ありがとうございます。またよろしければチャンネル登録お願いいたします。